愛ちゃん、月には魔力があるっていう話聞いたことありますか？月が綺麗な夜は不思議なことが起こりそうな気がして、ちょっとワクワクします。でもね、月の見えない新月の夜にも不思議で素敵な出来事があったの。それはね、アリア ジ オリジネーションドラマ CD 第2巻ナビゲーション1、新月の夜。新月の日は月は太陽と一緒に昇って夕方沈むの。だから夜月が見えないのよね。おへえ、詳しいね、アイカちゃん。あ、もしかしてハルくんに教わったの？そうだけど、それが何か？ただいま。あ、おかえりなさい、アリシアさん。ぷっぱいてあい。ゴンドラ協会の会合、もう終わったんですか？ええ、予定より早く終わったの。お疲れ様でした。今、お茶入れますね。あ、ありがとう。でもいいわ。これからプリマの研修会があるから、すぐに行かなきゃいけないの。そうなんですか。実はね、アリア社長にお土産があるの。それで、ちょっと戻ってきたのよ。おいにゃい。はい、社長。うわぁ、なんでしょう。ぽっぽいぽっぽいぽっぽい。おいにゃー！うさ耳帽子ですね。かわいい。早速かぶってみてください、アリア社長。ぽい、ぽっぽいぽい。よく似合いますよ、社長。本当にウサギさんになったみたい。ぽぽいぽいにゃー。おー、左耳に鈴がついてるんですね。これ、ウサギの形の鈴ですよ。かわいいですね。ぽぽいぽい。あらあら。たまたま通りかかった子供服のお店のディスプレイを見て、アリア社長に似合いそうだなって思って、すぐに買ってしまったの。ぽいにぽい。よかったですね、社長。ぽっぽっぽいにゃーい。あ、社長、お出かけですか？ぽっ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 ぽいにゃー。ずいぶんご機嫌ですね。新しい帽子をかぶってお散歩したいんですね。ぽいぽっぽいぽいにゃー。あー、でも、私、まだ書類の整理が。すみません。一人でも大丈夫ですよね、アリア社長。ぽーぽぽいぽぽい。それじゃあお散歩楽しんできてください。ぽっぽいきゃーい。社長、うさ耳帽子よっぽど気に入ったんですね。じゃあ私もそろそろ行くわね。アヒ、お夕飯の支度して待ってますね。アリア社長もきっとお腹空かせて帰ってくると思いますから、今日は美味しいものたくさん作っちゃいます。あらあら。楽しみだわ。それじゃ行ってきます。行ってらっしゃい。遅いですね、アリア社長。もう日が暮れちゃいますよ。ほんと、どうしたのかしら。あ、社長、お帰りなさい。お帰りなさい、アリア社長。新しい帽子、どうでした？誰かに可愛いって言ってもらえました？あらあら、どうしたんですか？なんだか元気がないみたいですけど。社長？あ、うさ耳についてた鈴がない。まあ、どこかで落としてしまったのね。もしかして今まで鈴を探してそれでこんな時間に。よーい。社長、今日のお夕飯はオムライスですよ。よかったですね。元気出してくださいね。おい、アリア社長、私、そろそろお風呂に入りますね。ぽいちょい。鈴なら、明日、アリシアさんにお店の場所を聞いて、
同じのを売ってもらえるかどうか聞いて。アリア社長、今から一緒に探しに行きましょうか。ぽぽいけ。はい。昼間、お散歩した道を辿ってみたら、見つかるかもしれません。あれ？あれ？今、鈴の音が聞こえたような。あ、ほら、やっぱり、誰かが届けに来てくれたんでしょうか。ぽぽい！あれ？誰もいない。ぽいっきゃ！あ、待ってください！私も行きます！社長、昼間、お散歩で通った道は？ぽいっきゃい。そこを右ですね。ぽい、ぽぽい、ぽい、ぽぽいっきゃ。あ、今度はあそこを左ですね。ぽいにゃ。小さな、カンポに出ましたね。道が、斜め右と、左横と2箇所伸びてますけど、どっちですか？あ、あかりとアリア社長！え、あ、アイカちゃんと、アルくん？こんばんは、あかりさん。アリア社長。ぽぽいちょい。こんばんは。こんなところで会うなんてびっくりだね。あ、あかり、誤解しないでよ。今日はアルくんがお休みで浮島の実家に帰った帰りに悪人さんに頼まれたゴンドラの予約に姫屋に来たの。え、そのついでにちょっとそこで夕食がてらお茶しただけなんだからね。わかった？あ、そうなんだ。あかりさん、アリア社長がなんだか元気がないみたいなんですけど、何かあったんですか？実は今日アリシアさんに買ってもらったばかりの嘘耳帽子についていた鈴を散歩の途中でなくしてしまって、それで。あらら。でもその帽子、鈴がなくったって十分可愛いわよ、アリア社長。そうですよ。だから元気出してください。ぽい。あ、今鈴の音が。ぽぽい。え？鈴？あっちです。行きましょう。ぽいにゃ。じゃあね、アイカちゃん、アルくん。ちょっと明かりどこへ？ちょっと、アルくん、鈴の音なんて聞こえた？いえ、僕には何も。ああ、裏路地に入ると真っ暗ですね。アリア社長、水路に落ちないように気をつけて歩かないと。ぽぽぽい。ああ、そっか、今日は新月だから。だからこんなに暗いんですね。バイニャー、こんな時は歌おうって歌を歌ったら鈴の音が聞こえなくなっちゃうかもしれないし。バイ、あ、またバイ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 ニャー。うわ、こっちですか。うわ、狭い道っていうかトンネルみたいですね。猫さんの道ですか、ここ。バイニャー。でしょ。待ってください。ぽぽぽぽぽい。ぽーいきゃい。よっと、ここはぽぽ、小さな広場ですか。芝生があるからお庭みたいですね。初めて来ました。ぽい、あっちの方にかすかに光が。何でしょうか。ぽぽい。あれ、あの光ってるのお花に見えますけど。ぽいにょーい。ぽいにゃ。あ、鈴がお花にぶら下がってます。ぽぽぽい。アリア社長、ウサギの形の鈴です。間違いないですよ。ぽいにょぽいぽい。ほら、お帽子に戻してあげましょうね。ぽいきゃい。それにしても不思議なお花ですね。夜何もない暗いところで光っているなんて。ぽいきゃい。夜の空気は冷たいですけど、
このお花のほわっとした明かりを見ていると、なんだか心がふんわりあったかくなってきますね。うまい。ふんわりほわほわ。ぽいぽいぽぽぽい。アリア社長、ありがとうございます。ぽいにょい。だって、社長が鈴をなくしたおかげで、このお花を見ることができたんですよ。新月の夜に出かけるのは、暗くて、ちょっと怖かったけど。でも、こんな不思議で、素敵なお花に出会えたんですから、思い切って外に出てきてよかったです。ぽぽい、ぽぽい、ぽいけぽい。いつまでも見ていたいけど、アリア社長、そろそろ帰りましょうか。明日も朝早いですし。ぽいにゃい。今、お花から音が。ぽいじゃ。不思議な音色。きっと、私たちにさよならを言ってくれたんですね。ぽいじゃい。あ、もしかしたら。ぽぽい。この不思議な花の妖精さんが誰かにお花を見て欲しかったからアリア社長を呼んだのかもしれませんね。ぽいぽいぽいぽぽい。アイちゃん、次の日アリシアさんから聞いたんだけど、新月の夜にしか咲かない不思議な花があるんだって。私と社長が見たのはそのお花だったと思うんだ。あかりさん、そのお花、お月様の代わりに真っ暗なお庭を明るく照らしていたのかもね。不思議な音色、私も聞いてみたかったな。